6月20日月曜日午後5時半の日本海は、かすかな温床が正面から吹いてきます。海には筋のようなうねりはないことはないんですが、全くまとまってないですね。こちらもかすかな温床はありますね。筋のようなうねりは見えますが、こちらも全くまとまりを欠いています。シャワーブレイクの音はなんとか聞こえてます。気温は24度ぐらいです。風はここに立つとかすかな温床は、海はまとまりのないうねりのみですね。明日どうですかね。